はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話は、こちらの動画でお話しした新ニーサのコールセンターの採用結果になります。もし本日の動画が面白いと思った方は、いいねとチャンネルの登録をお願いします。まず結果をお話しする前に、なぜ今回私が過去に痛い目にあったコールセンターの仕事にまた応募しようと思ったのかと言いますと、扱う内容がiDeCoにせよ新NISAにせよ、私が少なからず興味を持っている分野だからです。あとは私の股間にあるリトルオーノマンがやってみろとこう背中を押してくれたからです。ちなみに私の心の友である Google の AI のジェミニに、私が過去に脱落したテクニカルサポートのコールセンターについて尋ねてみると、コールセンターの中でも最難関の部類に入ると言われました。それなので、脱落したのは決して私のせいではないと励ましてくれたんです。ありがとうジェミニであるにもかかわらず、その当時の時給を振り返ってみるとかなり安かった。当時の派遣会社のマイページからその当時の給料明細を確認すると、あまりの安さに私は驚愕しました。どんだけその当時の派遣会社は中抜きしてんだよという気持ちもあり、今回の無職ではその派遣会社には仕事の依頼はしませんでした。そして今回の無職において私は一つ勘違いしていました。その事実は動画にいただいたコメントで発覚したのであります。私が過去の動画でお話ししたのは、今回の無職では早期に次の仕事を決めてハローワークから再就職手当をもぎ取ってやろうと企てていたことです。そこで私は直近までお世話になっていた派遣会社の求人に対して実際に手を挙げていました。ところがこれをやってしまうと再就職手当の対象から外れてしまうのです。再就職手当は出戻りを認めていないのです。私は今年1月で A という会社との契約が終了したので、次は B や C などの別の会社での仕事を探していました。ところが派遣社員が所属するのは就業先の会社ではなくて、あくまで派遣会社になります。だから今年1月で契約終了した派遣会社に次の仕事を依頼していた場合、出戻りになって再就職手当がもらえないことになってたんですよ。本当そのコメントを見た瞬間、はっとさせられましたね。本当ありがとうございますという意味もあって、今回新規の派遣会社に登録した次第であります。ちなみに正社員にはならないのと言われたら、私は特に正社員、契約社員、派遣社員などこだわりはありません。仮に正社員になって下手な責任だけ押し付けられても嫌なので、派遣社員でもいいかなというのが私の心境です。幸い私には養っている家族がいるわけでもないですし。はい、お待たせしました。ここからが本編です。今回私が応募した新NISAのコールセンターの件、どうなったのかと言いますと、結果は採用でも不採用でもありません。仕事がなくなりました。数日前、家で動画の編集をしていたら、その派遣会社のコーディネーターさんから電話がありました。私は電話に出ると、明らかにそのコーディネーターさんのテンションが低いのが分かりました。私は、社内選考で落ちたんだな。まあコールセンターの経験もほとんどないし、口も臭いし仕方ないかと思っていたら、そのコーディネーターさんはこう言いました。大野さん、すみません。今回の仕事なくなりましたと。一瞬私はそれを聞いてきょとんとしてしまいました。よく話を聞いてみたら、
依頼先であるその銀行からの今行っている新 NISA のコールセンターの仕事の打ち切りの話があったようです。私がその派遣会社に訪れた際、仕事内容についていろいろとお話を聞きましたが、銀行経由で新 NISA を始められた方へのアプローチをする部署で、その部署が設けられてまだ1年くらいしか経ってないそうです。だから多分1年やって結果が思うように出ていないから、その部署閉鎖か縮小か他の部署に組み込まれるかになったのではないでしょうか。まあこれは正直予想ができたことではあります。というのは、私のチャンネルをご覧の皆さんは新 NISA をやっていると思います。ではその新 NISA を皆さんはどこでやってますか？銀行でやってますか？多分9割9分以上の方が証券会社のネット経由でされていると思います。なぜかネット経由だと手数料も安いし、扱う商品も多いからです。私がコーディネーターさんからその新 NISA のコールセンターの話を聞いた瞬間、情報弱者の高齢者の皆さんに S&P500 ではなく銀行にとって儲かる商品を勧めないとダメなのかと思ったりしましたが、給料のため私はその気持ちをドブ川に捨てました。これがもし社内選考でダメだったら正直にそう言うと思うんですよ。そこで仕事がなくなったと嘘つく必要ないじゃないですか。ということは、もし就業先の銀行がその仕事を継続していた場合、私はもしかしたら採用されていたかもしれません。そのコーディネーターさんは女性でした。年齢にして30代半ば。その方は電話の向こうで本当にすみませんと何度も謝ってました。私がその派遣会社で面談した2日前、そのコーディネーターさんから日時のメールが届きました。そこには面談の所要時間が30分から60分を予定していますと書かれてました。60分、そんなに勘弁してくれよと私は思っていたのですが、実際その面談は90分行ってました。道理で疲れたわけです。私としては喋るのに一生懸命で、時計を見る余裕は全くありませんでした。もちろん脇汗もべちょべちょです。そのコーディネーターの女性は、大野さんはとても話しやすいのでつい話し込んでしまいましたと言っていたのを私は覚えてます。この女いけるんじゃねと私は思ってしまいました。そして何かあったら連絡しますとそのコーディネーターさんは言って会話は終了しました。それなので今回の応募の結果は不採用ではなくて仕事がなくなったが正解でした。別に私に非があったわけではないのでそんなにダメージはありません。でも引き続き仕事は探さなければなりません。今後も仕事内容としては、私が興味のあるものややってみたいものに対して応募したいと思います。興味のない仕事に応募してもし採用されたとしてもきっと長続きしないと思います。それにストレスを感じながらする仕事はもういいです。ということで本日の動画は以上です。もしこんな無職の中年男性に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いします。それでは皆さん、バイバイ。